します。ドアにご注意ください。お待たせいたしました。この列車は伊勢麦、津幡方面、普通金沢行きです。終点の金沢まで各駅に停まります。列車は2両で運転しています。車内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。この列車のお手洗いは前の車両にございます。また、この列車のドアは駅に着きましても自動では開きません。お降りの際はドア横開けるのボタンを押してお降りください。お客様に車内での携帯電話のご使用についてお願いいたします。車内ではあらかじめマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。皆様のご協力をお願いいたします。まもなく高岡やむなみです。お出口は左側です。ドア横開けるのボタンを押してお降りください。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。金沢行きのドアにご注意ください。次は西高岡です。お出口は左側です。高岡です。お出口は左側です。ドア横開ける
を押してお降りください。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。金沢駅へ発車いたします。ドアにご注意ください。次は福岡です。お出口は右側です。まもなく福岡です。お出口は右側です。ドア横、開けるボタンを押してお降りください。福岡駅はホーム上の列が続いております。都心からお降りの際、ホームへご通行の際は十分にご注意ください。福岡に着きます。お出口は右側です。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。金沢駅ドアにご注意ください。
ボタンを押してください。ドアが開きます。金沢駅へ発車いたします。ドアにご注意ください。
ドアにご注意ください。
沢駅へ発車いたします。ドアにご注意ください。次は森本です。お出口は左側です。まもなく森本です。お出口は左側です。ドア横開けるのボタンを押してください。ドアの横のボタンを押してください。
開きます。発車します。ドアにご注意ください。次は東金沢です。お出口は右側です。まもなく東金沢です。お出口は右側です。ドア横開けるのボタンを押してお降りください。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。発車します。ドアにご注意ください。今日も IR 石川鉄道をご利用くださいましてありがとうございました。次は終点金沢です。お出口は右側3番乗り場に到着をいたします。金沢からの乗り換え列車をご案内いたします。北陸新幹線電車指定席金焼510号東京行き15時57分、中570号東京行き16時7分です。新幹線ご利用のお客様は新幹線乗り換え口へお越しください。
ありがとうございました。終点金沢です。この列車は折り返し、富山行きとなります。座席の向きを変えてご利用ください。